はい、こんにちは。今日はですね、ロシアの情勢とウクライナ情勢についてお伝えしてまいります。日本時間8月3日午後、モスクワの電池製造工場で大規模な火災が発生しました。大量の白い大きな煙が空に立ち上る様子を撮影した動画が SNS 上で確認されております。救急隊によりますと、火災範囲は400平方メートルに拡大したと報告されております。こうした中、次のような報道があります。ロシアで徴兵事務所に放火相次ぐ。ロシア FSB、 ウクライナが電話で特殊詐欺主張。ロシア語の独立系メディアメデューザは、7月29日から8月2日までの5日間で、ロシア国内の徴兵事務所や関連施設への放火や放火未遂が少なくとも28件発生したと報じた。ロシア情報機関、連邦保安局、FSB 職員などを名乗る人物から電話で放火を強要された事例が多いとも指摘した。FSB は関与を否定し、ウクライナによる特殊詐欺と主張している。一連の事件は、モスクワや国内第二の都市、西部サンクトペテルブルク、極東ハバロフスク、ロシアが2014年に一方的に併合したウクライナ南部クリミアなど、広範囲で発生した。モスクワ近郊の徴兵事務所は7月31日に2度被害に遭った。最初は飲食店勤務の男が火炎瓶を投げ、次に76歳と50歳の節が放火した。FSB は昨年末頃からウクライナからの発信とみられる電話を使った同種の事件が相次いでいるとして、警戒を呼びかけていた。ロシアでは総動員の発令を意識した法整備が進んでおり、ロシア国内での反戦機運の醸成を狙う勢力による組織的な活動の可能性もある。このように報道されております。さらに、モスクワの新都市、モスクワシティの高層ビルで、7月30日と8月1日に起きたドローン墜落に関し、現地メディアは、3日間で2回目と頻発した点を強調し報道していると伝えられております。経済官庁が入る高層ビルに対して連続でドローンが激突したという情勢を受けまして、プーチン政権の衝撃は大きいと見られています。プーチン政権の立場には揺らぎが見られまして、ペスコフ大統領報道官は7月30日、ゼレンスキー政権の失敗を背景とした絶望的な行為のようなものと、ドローン攻撃を矮小化しようとしていたと伝えられています。しかし8月1日には脅威を目の当たりにしていると警戒感を示しました。こうしたところにもプーチン政権の動揺が顕在化しているように見えます。こうした中、ウクライナのポドリャク大統領府顧問は1日 SNS で、これからロシアで起きる全てのことは客観的な歴史的プロセスだ、未確認の無人機が増えると投稿しました。ウクライナの関与について直接言及を避けつつ、ロシア本土や支配地域で無人機による攻撃が増えることを示唆しました。ポドリャク大統領府顧問は、本格的な戦争が最終的に戦争の作者の領土に移動すると強調しました。ウクライナを侵略したロシア領内での戦闘が今後増えることは避けられないとの認識を示しました。このようにウクライナのポドリャク大統領府顧問が、本格的な戦争が最終的に戦争の作者の領土に移動すると強調していることから、ウクライナ側の本気度というものが見えてくるようにも思います。そして次のような報道がされております。ウクライナ側で戦うロシア武装組織幹部、近く新たな作戦を展開。ウクライナ領内からロシアに越境攻撃を仕掛けたとされるロシア武装組織自由ロシア軍団、その政治部門幹部を務めるロシアの元下院議員イリア・ポノマリョフ氏が1日、来日中に朝日新聞の単独インタビューに応じた。ウクライナへの侵攻を続けるロシアへ近く再攻撃を予定していることを明らかにし、6月に起こった民間軍事会社ワグネル創設者プリゴジン氏の反乱についても持論を展開した。ポノマリョフ氏は、ロシアによる2014年のウクライナ南部クリミア半島の併合案をめぐり、ロシア下院で唯一反対票を投じ、2016年からウクライナで事実上の亡命生活を送る。武力によるプーチン政権の打倒を掲げており、1日に都内で開幕したロシアの反体制派らによる集会に参加するため来日した。自由ロシア軍団は5月下旬と6月上旬に2度ロシア領内に越境攻撃を仕掛けたと表明し、国際的な注目を集めた。今後の動向についてポノマリョフ氏は、8月にロシア領内で新たな作戦を展開する予定だと述べた。ただ攻撃対象など具体的な計画は明かさなかった。このように報道されております。こうして様々な報道を見てまいりますと、ウクライナ側は反プーチン政権派によるロシア国内での活動や、ロシア国内へのドローン攻撃などを今後増加させ、さらに自由ロシア軍団などによる越境攻撃も8月中に行うという姿勢を示しているように見えます。
これはウクライナ側の大規模攻勢、反転攻勢に新たな攻撃軸としてロシア本土が加わることを示唆している可能性が考えられます。ウクライナ軍自体がですね、ロシア本土に入って戦闘を起こすということはないと考えられますが、ウクライナ軍のドローンや反プーチン政権派によるパルチザン活動、こうしたものが今までよりも頻度と烈度を上げた形で今後ロシア本土に対して行われる可能性が考えられるのではないかと思います。そしてウクライナは自前の長距離攻撃能力を確立することを決意し、ロシア本土への脅威は増加していくという指摘が報道されております。ウクライナのドローン攻撃、国産技術の進歩示す。米欧供与の兵器に使用制限を課せられたため独自開発に本腰、ウクライナが今週モスクワの同じオフィスビルを2回攻撃できたことは、ロシアによる侵攻に対応してウクライナのドローン産業がどれほど進歩してきたかを示している。アメリカや他の西側同盟国はウクライナへの長距離ミサイルや攻撃用ドローンなど先進兵器の供与に際し、ロシア領土の攻撃に使ってはならないとの条件をつけた。これを受けてウクライナは自前の長距離攻撃能力を確立することを決意した。その結果、ウクライナは過去1年間で新たなシステムや戦法を急速に開発し、世界最先端のドローン戦争実践国の一つとなり、ロシア領土に対する予想外で前例のない脅威を与えている。アメリカ連邦政府系の研究機関海軍分析センター CNA バージニア州アーリントンの無人航空機専門家サミュエル・ベンデット氏は、ウクライナの防衛産業は非常に迅速に学習し適応していると指摘した。ウクライナ国家安全保障国防会議のオレクシー・ダニロフ書記は7月31日にモスクワでの攻撃について聞かれた際、ロシア政府に関連するあらゆるものが格好の標的になると述べた。同書記は国内でのドローン生産に言及し、我々が侵略者を叩きのめすために自国で作っている兵器を我々が適切だと思う場面でどう使うかについて誰かに意見を求めることはないと付け加えた。 CNA のベンデット氏は、ウクライナが少なくとも6種類の長距離自爆ドローンの製造をすでに始めたか間もなく始めると見ている。最近の攻撃については、大規模な攻撃に備えてロシアの防空状況を調べるためのものだった可能性があるとの見方を示した。大規模攻撃は様々な方向から様々な高度で飛来する数十機のドローンがモスクワに集結する形になるかもしれないという。無人機は7月30日と8月1日の2回にわたりモスクワのビジネス街に到達した。公開情報を分析するアナリストらによると、それらはウクライナ軍情報総局が過去数ヶ月間で開発したビーバードローンと呼ばれる長距離ドローンか、それに似たものだという。この2回の攻撃では同じ建物が被害を受けた。ロシアの3つの省が入居する高層ビルだ。ロシア側は防空システムとドローン対策を強化していたが、今回の攻撃を防げなかった。ここ数ヶ月間、自爆型の長距離ドローンがモスクワの他のオフィスビルや近隣の住宅街に被害を与えてきた。攻撃対象となった住宅街の一つにはプーチン大統領の家がある。ロシアの権力中枢部に対する攻撃の頻度が高まっていることは、規模で勝る侵略者と戦うウクライナがいかに技術開発を進展させてきたかを示している。何百キロもの航続距離を持ち、高度な防空システムによる探知迎撃を回避し、なおかつ敵に打撃を与えうるドローンが作られるようになった。これらのドローンが市内や市の中心部に到達できているという事実は、方法がどんなものであれ戦術が成功していることを示しているとベンデット氏は語った。ウクライナの高度な手段による情報収集の取り組みも攻撃の有効性に寄与しているはずだという。ウクライナのドローン作戦は昨年夏に本格化した。ゼレンスキー大統領は、様々な種類のドローンを調達修理したり操縦士を訓練したりする取り組みを開始した。ウクライナの軍事エンジニアは密かに長距離を飛行できるドローンの設計テスト生産を開始した。前線のはるか先にあるロシアの重要軍事施設を攻撃でき、本来なら戦争の被害が及ばないような民間地区も狙えるモデルだ。ウクライナ軍は3月までに最初の3つのドローン攻撃隊を組織し、ロシア領内を攻撃するために数百キロの距離も飛行できる国内製ドローンを複数装備した。このように報道されております。この記事の中に出てくるウクライナが開発したビーバーと呼ばれる長距離ドローンは最新鋭のウクライナ国産機と指摘されております。ウクライナ国防省が開発を主導し、航続距離は600キロから1000キロと推定され、ウクライナ領内からモスクワまで届きます。低高度で飛び探知が難しいと指摘されております。さらにウクライナ政府は今年無人機開発への投資を前年比で10倍に増やす計画で開発を加速させていると報道されております。
こうした報道を見てまいりますと、ウクライナは最新鋭の長距離ドローンの開発に成功し、配備も完了した可能性が考えられます。こうした中、ウクライナ軍戦略コミュニケーションセンターはアニメーション動画を公開しました。ウクライナ軍のドローン群がロシアの首都モスクワへと飛んで行き、クレムリンと酷似した建物が炎上する場面となり、8月24日、これはウクライナの独立記念日でありますが、8月24日のタイトルが出るアニメーション動画をテレグラムで公開しました。アメリカ連邦政府系の研究機関、海軍分析センターの無人航空機専門家、サミュエル・ベンデット氏が、大規模攻撃は様々な方向から様々な高度で飛来する数十機のドローンが、モスクワに集結する形になるかもしれないと指摘していることは、現実味を帯び始めているように見えます。またウクライナ軍は対空ミサイルを対地に改造し、射程の長い兵器を自力で何とかする方法を見つけていると報道されております。ウクライナの S-200 改造ミサイルは前線から 160km ほどの距離のロシア南部の都市タガンログへの攻撃に使用されたことが確認されております。このミサイルは地対空兵器としては時代遅れですが、対地攻撃兵器に転用した場合、その図体の大きさ、使用されている全長9メートル超、約 220kg の弾頭の V-860 ミサイルや V-880 ミサイルが逆に破壊力を増す要因になると見られています。ウクライナによる自国生産の最新鋭長距離ドローンと改造長距離ミサイルによるロシア本土への圧力は今後加速する可能性が考えられます。またウクライナのカミシン戦略産業省は、トルコバイカル社はドローンバイラクタルをウクライナで生産する工場の建設をすでに開始したと述べております。ですので、ウクライナが自前で長距離ドローン、そして長距離ミサイルを開発する能力、こうしたものは今後さらに向上していく可能性も考えられると思います。ポドリャク大統領府顧問が1日、本格的な戦争が最終的に戦争の作者の領土に移動するとし、ウクライナを侵略したロシア領内での戦闘が今後増えることは避けられないとの認識を示していることから、ウクライナ情勢は新たな局面へと移行する可能性が考えられると思います。ことここに至っては、ロシアプーチン政権は大義も正義もないウクライナ侵略を即停止するべきであります。そしてロシア軍は無条件でウクライナから即撤退するべきであります。こうした中、西側諸国は今こそさらに一致団結し、毅然とした姿勢を示し、ウクライナを支援し続ける。このことが非常に重要であります。1分1秒でも早くウクライナに平和を取り戻す。このことが最重要であります。そして国際社会の平和と秩序を守り抜く、ウクライナの平和を守り抜く、このことが最重要であります。ありがとうございました。この YouTube のチャンネル、ネット大衆紙ブルーカラーへのチャンネル登録よろしくお願い申し上げます。また YouTube にはサブチャンネルブルーカラーラジオもございますので、そちらも Twitter と合わせてご登録の方よろしくお願い申し上げます。ネット大衆紙ブルーカラーをご覧いただき、誠にありがとうございます。皆様のおかげをもちまして、このチャンネルもチャンネル登録者数22万人を超えました。誠にありがとうございます。今後ともよろしくお願い申し上げます。よろしければ関連動画などもご覧いただければ幸いです。最後までご視聴いただきありがとうございました。